ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ今年もじゃあお願いしておきます。ゆべるさん本当にファンが多いのでまた来てください。で、ゲストというかですね、もうゆべるさんぐらいの人になればフランス映画祭のなんか常任的なそういうポストでも作って、もう本当に毎年今の意味で来てください。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは中央で今手を挙げてらっしゃいます。映画冒頭からいきなりのレイプシーンからものすごく心をつかまされたというか、もう目が離せないようなすごい導入だなと思って、まずそこがびっくりしたところなんですけれども、質問は2つ大きな事件があるじゃないですか。ユペールさんのお父さんが起こしたその連続殺人というものと、あとユペールさんが受けるレイプ事件ですけれども、どちらもモデルになったというか事件だとかっていうのがあったりするんでしょうか。そのあたりを。Well, I mean, I would say that what happened to the character of Isabel when she was 10 years old might basically have anything to do with her psychology or the development of her character throughout the next 30-40 years. But following the novel of Philippe Dijon in her life, you know, so, but I don't think it's based on anything. I know that basically the story of the father who kills 27 people. まず、ミシェルがこの10歳の時に経験したことが30年、40年経った彼女にどう影響していたのか、そして自分のそのレイプ犯である男とサドマゾ的な、イスラム的な関係を始めることと何かその結果的につながっているのかどうかというのは、実は小説でも全くそのつながりがあるのかどうかは描かれていませんし、今回の映画でも同様です。でそのあたりのその関連性について特に著者に聞くこともありませんでしたけれども、この多分キャラクターをまずミシェルが生み出して、その10歳のそういう経験した女性が何十年も経った後どんなふうに振る舞うのかということを多分彼は掘り下げていって書いたのではと推察します。そして父親の方なんですけれども、これノルウェーで確か70人くらいだったと思うんですけれど、殺人を犯した事件がありました。でこのキャラクターをベースにしているというのが原作者がおっしゃってました。Thank you so much. ありがとうございます。はい、それでは今のお客様の1列前に女性のお客様が手を挙げていらっしゃいます。今右後ろにマイクがございます。振り向いてもらう。ポール監督、イザベルさん、Q&A に来てくださってありがとうございます。ポール監督、ロボコップは私の子供の頃のヒーローでした。質問が2つあります。イザベルさんに2つお願いしたいんですけれども、1問目の質問のお答えで、相手との男性から受ける暴力について自分の中で解釈をしていたんじゃないかというようなお答えがありましたけれども、最後パーティーから帰ってくる車の中であなたの奥さんも他の女性ももっと早くこうすべきだったというふうにして相手に対して対峙する姿勢を明確に表しますけれども、その間というのは彼女のミシェルの中ではどのような考え方を持ってその男性に対して接していたのか、その暴力というものがどのようにしてくるのかというのを探っていたのかで、最後の瞬間に向かいのレベッカさん犯人の奥様に付き合ってくださってありがとうございましたと言われて、とても複雑な表情をしましたけれども、ミシェルさんの中では犯人に対して一つ何か見切りをつけて自分の中で解決していこうというような何か答えが出せたのかどうかということをお伺いしたいです。もう一つはとても単純なお話で、とても激しいシーンがありましたけれども、実際お怪我とかなさったり何かうちに何かありませんでしたでしょうか。ありがとうございます。Je crois que cette scène dans la voiture, oui, c'est vrai qu'elle tout d'un coup, on aborde un autre ton parce que c'est un peu une des seules scènes dans le film où tout d'un coup on n'est plus dans l'ironie, on n'est pas dans l'humour, on n'est pas non plus dans une espèce de jeu
de jeu, tout simplement. Et là, tout d'un coup, on s'approche plus ou moins de la résolution de cette histoire. Ah, je parle français tout d'un coup. Bon. 突然フランス語になったということに気がつきました。ストーリーの中ですけども、彼女はこのおっしゃったシーンで、突然その話し方が変わる、雰囲気が変わっていきます。で、皮肉もあればユーモアもあるわけですけれども、このシーンでは一つのゲームのような形になって人物たちが近づいていくわけですね。で、このストーリーの最初の段階でユーモア、皮肉もあるんですけれども、最初にもうすでに彼女ミシェルは復讐をしようというふうに計画を立てます。そしてその復讐の計画が完結するという形になります。Et donc, elle veut comprendre quelque chose, elle veut comprendre quelque chose sur elle-même, elle veut comprendre quelque chose sur les hommes. Et c'est vrai qu'avec la scène tout à la fin avec la voisine, c'est une scène au fond qui rend la chose encore plus mystérieuse, puisque le film ne se termine pas sur une explication définitive. Il nous renvoie encore plus à un mystère au fond. でその事件があって初めてミシェルは男の人、そして特に男の暴力について何か理解をし始めるわけですけども、特に最後のシーンです。隣のそのレイプ犯人の妻と話してその妻がお礼を言うわけですけども、このシーンによって何かミステリアスなものが加わってますます複雑になっていきます。で隣の女性というのはカトリック信者であって非常に真面目な人なのに夫と、いわば共犯のような行動をとるわけですから、ますますストーリーが複雑になっていきます。ちょっと普段なら恥ずかしくて聞けない質問をユペールさんにしたいと思うんですが、この映画なら許されるとも思うんですが、一番大変なシーンはどこでしたでしょう？Ah, aucune. Moi, ça me pose aucun problème. C'est difficile à avoir, mais c'est pas difficile à faire. そんな大変なシーンとは何もありませんでした。見るのが大変なシーンはあると思います。La scène la plus difficile, c'est le petit oiseau qui va mourir, peut-être. 一番大変なのは小さな鳥、スズメですから死ぬあのシーンです。C'est aussi un peu de ça dont parle le film. C'est du fait que la vie est un don très précieux, y compris la vie d'un tout petit oiseau, parce qu'elle fait beaucoup d'efforts pour sauver la vie de ce tout petit oiseau quand même. でなぜかというと、この映画のテーマはやはり命だと思います。で命というのは非常に貴重なもので、こんな小さな鳥でも彼女はミシェルは救おうとするわけですから、いかに命が大切かというテーマにつながっていきます。はい、ありがとうございます。すみません、ちょっと時間が来てしまいました。本当に申し訳ありません。これから簡単にフォトセッションに移りたいと思いますけれども、その前に一度大きな拍手を感じていただきたいと思います。ありがとうございました。では、よろしいでしょうか。はい、ありがとうございました。Thank you very much. Merci beaucoup. Merci. でございますが、8月25日に金曜日より全国労働省になります。また、公開になりましたら、皆様劇場に、お友達をお誘い合わせの上お出かけください。本日はどうもありがとうございました。本日はフランス映画祭2017にご来場いただきまして誠にありがとうございます。 Tokyo Borderless TV